ハゼーオープニング後撮りです。はい、なのでね、本編の方の僕は垢抜けする前の僕が映ってるんですけど、ご了承ください。今回やる企画、男子メンバーが気功術にめっちゃ引っかかってたらハルチも乗っかる説。どういうことかと言いますとね、気功術って知ってます？皆さん、うんってやるだけで人がボーンと吹っ飛んだり、ふっってやったら人が吹っ飛ぶみたいな、そういう術を使える気功師というものがね、存在するんですけど、今回ですね、マジシャンショーというね、マジシャンの方をねゲストに迎え入れて、その方にね偽の気功術をやってもらおうかと思います。本業がねマジシャンなんで、偽物の気功師として俺とカエとミゾに気功術をハッてかけていくと、それを俺たちは引っかかったふりをするっていう、うわーって、もう何もなくないのにうわーって、それを見たハルチはパーってやられたら、ハルチは乗っかるのかっていう、もし乗っかってくれなかったら、ちょっとマジな感じで、ちょハルチこれマジでこれショーの評価に関わるから、ちょっとショーが偽物みたいになっちゃうからみたいな、ちょっとやらせしてくれみたいな、もう俺たちがやらせを強要するんだけど、ハルチはそれに乗っかるのかっていう、ハルチはやらせをするのかっていうやつですね。ちなみにね、マジシャンショーはね僕たちの高校の同級生なんで、はい、仲いいです。でもハルチはあんまねショーのことは知らないんで、偽物の気功師ということは絶対に気づかれないので、で流れとしてはね、まず普通にマジックを披露します。ショーがこれは本物です、本物のマジックを何個か披露します。この人は本物なんだっていうのを信じ込ませます。そして最後に、僕気功術できますと、僕気功師なんですって言い始めて、それで俺たちにかけるって感じです。普通にマジックすごいからね、ショー。ちょっと視聴者の皆さん、そのマジックもぜひ楽しんでください。それでは、気功術ドッキリやっていくよー。ハーゼー、一番マジックのタレ見破れたやつ勝ち。今回の企画なんですけど、まあ、そういうわけでマジックを見破りたいと思ったわけですよ俺。楽しみ、はい、なので今回はですね、強力なマジシャン用意します。どうぞ登場してください。はい、現在 TikTok 活動で有名になっているマジシャンのショウさんです。概要欄に TikTok の、 プロフィールのリンク貼っておくので、ぜひ見ていってください。ちょっと今回は、まあ、俺らはさ見たことあるじゃん、ショーのマジック。わかんないのよ、近くで見てても。今回はちょ本気で見破ろうと思うんだけど、ちょっと覚悟してくれ。いや、マジで普通に見えわ。わかるんかい。お前はそっちのスタッフでしょ。正直な話ね。ということで、まあ、いろいろ、まあ、準備してきてもらったので、マジックの方を見破ろうと。一番見破ってやつ勝ちということで、はい、マジックのため見破っていくよ。じゃあ1個目のマジックいきます。見ててください。これの状態、おい、すげー。要はあるのに、こう1枚選んでもらって当てるって、しょうもないマジックやろうかなと思います、はいはいはい、じゃあ、あれもうちょっとストップ、ストップ、ここ、いや、このカード覚えてもらったら伏せておいてもらうんです。ここに、うわ、嬉しい、このカード。 OK、 いいね、伏せる、うん、伏せておいておいて。じゃあそのトランプ当てるんですけど、今でどうやって当てるねって話なんですけど、うん、まあ、トランプ1つの数字に対して4つマークがありますよと。じゃあ例えば、まあ、こうからちっちゃいトランプですけど、まあ、なんとなくクイーンが出てくるんですよ。わかんないですけど、なんとなくね、こうやってやると、ちょっとまあクイーンがちょっと、うん、まあまあまあ、これはね、まあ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 、まあまあ、要はあるじゃないですか、これはね、まあ、そうそうそう、やるか。まあ、要はある、あるやる、ギリギリね、ギリね、一枚足りない、これがもう一旦、あ、これだ、怖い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 。本題はこっから、本題はこっからです。え、こんなじゃないのこれ。そう、このネックレスで次カード当てるんですけど、まあ、今ね、4枚のクイーンがあるんですけど、ちょ 2個指差して、2個、はい、真ん中2枚の、はい、指出して上上げます。ビビッときた方、右左どっちでもいいから下ろしてみて、右左どっちでもいい、ビビッときた方ポンと。なんでこれビビッときたかっていうと、言いました、ネックレスやってるって、これがハートのクイーンでした。なんかですね、イエーイ、うわつながってんだろ。おい、心理戦負けてるって、お前。自分の下げた。全然。だけど、本当はこっち下げようと思った最初。だけど、こっちにしてみようと思った。いや、誘導されたらもうそれが全て。怖い怖い怖い。種とかじゃねえもん。ネックレスがやってんだから、これ。だからネックレスがすごいだけなんで、これは。本で変わるとか違う。なんもない。なんもないんですよね。すごいな。いや、すごいわ。じゃあ、次のやつ見せてもらっていいですか。これ持ってきました。ダイソーでフォーク買い占めてきました。ただまあこれ、所詮100均なんで、まあ、力強い人がグーやれば、まあ余裕で曲がる。まあ、そう余裕っすね。そう、カイザーは片でくって曲がります。うん、もうそれは大前提で進めていきます。うん、なんでもできるだけこう力を使ってないようにこう曲げるっていうのがフォーク曲げとして。うおー
こういうね、ハンドパワーみたいなおじさんがやってるんですけど、メガネかけたね、そう、メガネかけたおじさんがやってるんですけど、ね、これ使っていいんか？OK です、ギリ OK です。なんかこうペッタンゴにしたり、ちょっと待って、握力が80ぐらいあるだろう。で、これは力で一回戻します。これパワーです、パワーです。家の鍵みたいなのどっちかにくるんとねじって、軽い軽い軽い、めっちゃ軽い。硬いと思うんで触ってみてください。あ、硬い。うらっ、いや無理だ。まあ一回だけプロレスラーに戻されたんです、余裕で。なんでここからこう振るんですけど、なんか振ったら曲がってより見えるってあるじゃないですか。うん、鉛筆とかで、そうそう、これ曲がって、うつうで、一本、まあまあまあ、なんか運がいいと一本ぐらい曲がるっす。運がいい、意味が分からん。俺が振っても曲がってるっす。マジか。一旦振らしてください。うわっ、ちょっと怖いです。何も食べれんじゃんこれ。普通にめっちゃ硬い。無理や。あ、3つ目ルービックキューブ、引きこもりがやるやつです、これは。これ世界記録とかあるっすもんね。混ぜてもらって、まあ、破壊しない程度に混ぜてバラナやるやるやる、ほら何も思うない。あと1回ぐらいやるやつ見て。あと1回で、ね、1回でも無理だろ。お前見るなよ。じゃあ耳後ろ向けてもらって、後ろ向いとるわ。ほら、お前消されるぞ、マジシャンかい。てか消されるの、マジタモリ君、これで消されるの。オッケー。はい、 IC とかあったっすか、なんか IC とこ。いや、ないということで。ないよ。で、最初そのマジックとか関係なく普通に揃えれるよってのをちょっと見てもらおうかなと思ってました。うん、まあ、説得力ないね、これがちょっと普通にできる人じゃない。もう白がめっちゃ揃っとる今。怖い怖い怖い。あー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 、まあ、1分くらいかなとは。やばいやばい、早い早い。本来はこっからなんですよね。こう混ぜて、で、これに関しては自分でこう混ぜてるんで、そのどっちに何回回したみたいなの、まあ、これぐらいならまあ暗記できるよ。あ、はい、次はちょっと後ろ向きます。ちょっと待って、ちょっと待って、後ろ向いてる間に顔変わってるとこない。ないです。ないです。OK、揃ったっていう話をしてる間に揃ったっす。あー、なるほど。これ揃ってたら拍手してください。いいっすか、いきます。なので揃いました。ありがとうございます。ドヤー、言いたいところなんですけど、はい、動かさないでルービックキューブをご注目、振ります。動かすね。無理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 。うわー、うわー、アインシュタイン切れるってこれ。振れば振れば揃って、振れば揃ってない。怖すぎる。すげえな。練習しました。冷めるわ。努力家ね、努力家。金じゃあ努力したじゃん。お、またトランプが出てきたよ。まあ、要あるね、サイン書いてもらう。なるほど。うん、やつなんですけど、小林とハルチの相性占いをします。おお、やだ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 。体の相性っすか。じゃあ 何占いたいですか。いや、体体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 。 OK、そのパターンでいきます。 OK、 占い師。ちょっとまあ、やっぱマジシャンで飯食っていけないで、ちょっと占い行こうかな。なるほど。その人騙しやすいかな。なんか悪い悪い悪い。なんか、じゃあ、じゃあまずトランプ弾いてくんで、ストップだけお願いします。せーの、ストップ。僕も見ますね、当てるやつじゃないんで、クローバーのサインでもなんでもいいから、がっつり。よし、俺サイン書いた、書いた。よし、ペン渡してもらって。俺とハルちゃん、金がないしょ。ストップ、やべえぞ。ストップ。 OK です。ダイナロフさん、お願いします。 OK です。どっちも、なるほどね。じゃあ行きましょう、お二人の体の相性だね。楽しみ楽しみ。真ん中入れます。一回指鳴らして、うまくいってると、まず、ここに乗っかるか。まあまあ、まず 出てきます。おー、はい、ただ、まあ、これは正直1枚表があるみたいな、要あるマジックなんですよ。そう、たまたまの可能性もあるし。これをしっかり、真ん中戻して、もう一回指鳴らしてうまくいってると、2枚目も追いかけるように出てきたら、ちょっといい感じです。ちょっと、ちょっと待って、ちょっと近づいてきてる、近づいてきてる、ちょっと待って、ちょっと待って、まあ、どっかの部屋に入ったところですよ。うん、そうだね、そうだね。横のカードあるんですけど、これが今の二人みたいにちゃんとこれ隣り合わせになったらちょっと言いましょう。ほらほらほら、始まっちゃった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 。じゃあお二人とも片手ずつ出してもらって、ええ、背中合わせにして2枚持ちます。2枚重ねます。上に置くんで上から押さえてください。行きましょう。お二人の体の相性がいける、この2枚のカード、すでにたった1枚だけかな。え、行きます。2枚が1枚に、二人が1つ。お、反対。え？ドーン！ドーン！やったー！え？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 うわー！
これ普通でも入ってるようになるだって。だから1枚1枚で入ってる。俺ら書いたやつだ。無理無理無理。いや今夜挑戦します。これちんだ。無理だよ。今もうまあ挑戦し終わってます。もう。もうね。記念に記念ね。ちょっと待って。すごい。じゃあ次はねちょっと若干大掛かりなやつなんですけど。ああなるほど。僕もちょっとスケート連れてきた。ちょっと僕の先輩なんですけど。これでこれちょっと出てくるんですけど。犬みたいじゃん。しかも先輩の呼び方これ先輩の呼び方大先輩なんですけど、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。してもらいながら次はちょっと大きめにマジックやろうか。おー楽しみ、はい、さあじゃあお願いします。じゃあまずちょっと僕の2脚の椅子を用意しました。はい、これ一応怪しいとこないかちょっと叩いてこの椅子並べます。そしてもう一個板を持ってきました。こちらです。怖いよ。はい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 。でこの上にバランスを保って泳ぎます。で今からイリュージョンとなりたいと。ということで、この上に寝転がってください。怖い。あ、ここ崩れる。はい、ここから頭ちょっとこっちにしていただいて、仰向けでお願いします。ちょっと最初に最初に。おーおーおー。結構マジック失敗して人死ぬんだりするからね。怖い怖い。まあ、それに1回ぐらいしかない。そうですね。1回あるんかい。たまにあるんで、一応危ないです。なんで、安全のために歌をかけます。あー、なるほど。ここからです。ご覧ください。いきます。はい。色見つけやめっちゃ不安になったよ俺ら。しかもちょっと待ってよ。マジしよう。失敗したらごめんなさい。もうね、行きます。お今はまだ頑張ってされてる状態です。ああ、ここからです。よくらくださいえ壊れてる。うわーお前の背筋が強い。それだけだ。ちょっと待って怖い。怖い。やるか何がやるかわかんない。怖いこと？大成功です。いや素晴らしい。やばい。何もどうなってるかわかんないよ。オッケー。動画で楽しみにしてる。すごいから。めっちゃすごいから。ということでおまけにマジック一つやりたいと思います。真っ白な紙です。持っていきます。持っていきます。そしてここで魔法の液をかけます。そうするとなんと白紙だった紙になんと色が。おお、そうです。8月25日にマジックショーを愛知県江南市のホーム&ニコホール小ホールにてマジックショーします。ぜひよかったら今行ったイリュージョンとかねぜひお届けしますので見に来てください。よろしくお願いします。じゃあ最後のマジック道具は全く使わないらしいんで一番種明かしやすいかもね。ただこの服よ。なんか変わりました。まあ、そういうのちょっと大事なんですよ。いろいろ。なるほどね。雰囲気、はい、入りがね。どういうマジックをしますか。正確にはごめんなさい、これマジックじゃないです。今からやるのは種も仕掛けもなくて何するかって言ったら気というか見えない力ではあるわけなんです。はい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 。気功術。そう、気功的なところです。はいはいはい、気功術ですよね。俗に言う。なるほどね。ちょっとやろうかなと。うわ楽しみ。そういうのが楽しみだな。見た目的には小林の方が使いそうだけどね。確かに師匠かなと思って。そう。一回それっぽく動きやってみて。あ、もうダメっす。じゃあ俺できる。すごっ。これね、けがらしいものではないで。今の気じゃなくて毛だよね。じゃあちょっと見破っていきましょう。お願いします。じゃあまず今から気功をやるんですけど、はい、これって要はなんかテレビでやらせって言われてなんかいろいろ物理をかましてる分野ではあってジャンルでは。で今から気功はそもそもここにある気を相手にかかるかかないとかじゃなくて絶対に倒れたりじゃあするよっていう螺旋岩と一緒ってこと。まあニュアンスはそういうイメージ。本来こう人に対してパンぶつけるやつじゃなくて学生とかの集中力を上げるために使ってるのかな。はいはい、介護施設とかの老人さんたちのやつをやろうかなと思います。すげー。うわーちょっと怖いです。近いとかとあれかもしれない逆に。あ、ちょっとむずい。あ、そうそうそう、面積でそう、まず小林だ。あー、なるほどね。いやいや絶対右だもんね。やるじゃあちょっと見せてもらおうか一回。おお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 お最弱じゃん。起き上がれません。やった待って、マジこれ絶対死ぬ。めっちゃ怖い。
だえちょっと待ってやばいやばいえ何が起きてる怖いんだけどはるかえ立てないあ、オッケーもうちょっと待ってちょっと待って立てんかった立てんかったでしょ震えとったプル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 しとった耐えれたら耐えてみましょうじゃあ見ないでみたらなるほどねそこに壁があるみたいな感じねえ怖っマジでちょ怖いってもう何何うちの剣がオーバーキルされてるよ大丈夫かいそうちょっと一回やろうハルッチョさんぶっ飛ばさないからハルッチこういうの引っかかるタイプやん確かに絶対めっちゃ引っかかりそう絶対催眠術とか引っかかるタイプだででももうそういうのマジ関係ないこれ絶対にああ絶対なるやつなんやいくよあちょまだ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 気が OK いいよ絶対ここまたげないからえちょっと待ってなんで俺ら引っかかってこいつ引っかかるのショーでまたもう一回やろうもう一回やろうもう一回やろうもう一回もしかしたらショーの時間が足りんかったかもしれない俺らで使った可能性ある本気で本気で貯めた一回チョコ走りしてみてちょっとまたげるちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って俺分からんわ初めての経験だから一回倒れるかどうかやってみる最後ああそうそれそれもやってますそれも今の壁になっちゃう怖いいや、俺でも倒れるぐらいだよ俺がいくよいいよちょっと一回一回止めようか一回止めようかちょっと集合ちょっとねえ怖いってちょっと集合ちょっと集合誰かもうん空気読もうえ空気読もうかえなんで空気読もうかえ動画的にみんなはガチだったの普通に俺はマジでめっちゃやねんお前はガチガチえガチガチボケだこれショーのあれネームあれやばいからそうそうそうやだやだえあれかできないやつあんまうまくチャレンジしてうまくできんでいいでそのショーが言った通りになればいいじゃあさもうはるか勝ってるこれはるちの絵が欲しいそうそう俺ら全員やった分え無理は絶対できない私逆にショー君の名前気がしちゃうと思うはるかがはるかはショー君の申し訳ないと思うはるかがその振りでやるのが俺実は演技だったうんうんえこれ演技だった最低じゃん絶対演技ってやつはまだやってくれるんだよだって事前認識しよう演技はやらない方がいいやらせばやらないって言ってるじゃん確かはあ絶対にやらないよ演技いや絶対にやらないよ言ってないもう一回やってもらう本気でいや本気で本気で違うやつでその全然違う類のやつでじゃあちょっと全然違うような類でさなんかちょもう一個ハルチに試してあげるといいあー怖いよ立てないですねそれで立たんけそれが一番聞きやすい聞きやすいこれは横大丈夫だいくよはい立てない、立てないねまだ立てない、まだ立てこうよ全然立てない、全然立てない嫌なのだろう、だろう、立つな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  OK、もう絶対立てない立ってみていいよ、立って立てん立てん立てんしょえ立っていいって立てんほら、ほら、壁だ、やっぱ壁だやっぱ、あれは効くんだよ、やっぱり立てないよ、マジあ、もう、立てる立てるよほらやっぱあれが効くねあれこっちタイプねこっちねこっちタイプだじゃあもう一回やってみたらじゃあさっきの最初のやつえ待って怖いやめそんな強くないからいけいけ絶対かからないよなんでかかっとった今のやつもちょっと待ってこれショーもかからないの分かってるこれ案件みたいなもんだから今かかってた分かってるよ演技めっちゃ上手それ動いてないもう本当に最後に一回もうこれでもうかからなかったらもういいわなしでいいわもう最後にだから一回やってみようああの壁に壁というかあ壁のやつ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 そうそこをまたげればそうまだまだいで無理だったねさっきかかったからなさっきかかったさっき座った状態が立てんかったのかかったで溜めとるからね溜めとる溜めとる溜めとるからほらほらほら今気温めっちゃ溜めとるわあもうやばいぞこれこれやばいんちゃう、うん、やばいこれうわこれいや助けるんだってえね
お前すげえ。お前だけだった。お前すごいわ。こっちをカメラってくれ。小林が悪者に見えてきた。ペテン師に見えてきた。あいつ大嘘つき者に見えてきた。ちょっと派手な、ちょっと強いエネルギーのやつを。怖っ。この木を上側に。ああ、なるほど。下から上にね。止まらん。嘘つくだけの顔してるじゃん。すげえかかってるわ。ねえ、なんかやってるでしょ。やってるって。ねえ、お前嘘つくだけの顔してるって。嘘だめ、よくない。今日のブランディングが傷ついちゃうね。ハルチのジャンプはなきゃ。いや、なんで一回できる、これできる、これ絶対できる。やらない、絶対にやらない。じゃあ、体決まるの。絶対にやらんほうがいい。めっちゃ今知ってるのことやな、私が。だって嘘ついたのと変わらんねえよ、みんなに。まず視聴者に嘘ついたんだよ。いや、もうほんとそれは。それができるの、だって。はるかはできんよ、絶対に。ほんとそれは申し訳なかったし。今までやらんよ、はるか。俺がもう代表して凄さを伝えに行くわ、じゃあ。もう最後に。いや、もう5分くらいかけ続けてくれ。いや、俺もかかる気しかしねえ。いくよ。え、これ大丈夫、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 大丈夫。怖いんだけど。怖い。本当？え？もうやめて。え、これ大丈夫映して。いや、ちょっと俺も行くわ。ちょっと待ってて。俺ら本物なら同じ動きするはずだから。本物の敵。ねえ。何この読み取られたのこれ。うわっ、何これ。海外のカスみたいな映画みたいな。何やってるの。ハルッチ聞かんのか。聞かへん。はい、まあ一通り今日のマジさんが終了しました。ありがとうございました。ありがとうございました。いや、素晴らしいね。最後が一番そうだね。最後はね、まず俺らの演技力がすごいよ。俺ら演技力やばい。最後のあれだって、すごい方向に回ってたね。ほらね、何演技力って。使わないでしょ、聞こなんで。何それ、マジで。ああ、本当に良かったわ。何それ。マジ、本当に怖かったもん、途中。なんかマスコマの元気になった瞬間、終わったって思ったもん。今回の企画は、俺たちが飛行術にめっちゃかかるなら、ハルッチもかかるふりしてくれる説。失敗した。するわけないだろ。遠慮なくも与えたもん。一番最初信じた。めっちゃ信じた。誰かがやるまではめっちゃ信じた。え、やばーと思って。しかもあんなガチな、もうやってって言っても、いや、嘘をつきたくない。うわ、これ絶対やれんやつやと思った。絶対にやらんもん。どう見えた俺ら。俺もしか見えなかった。小林は特に。小林ずっとそこで、俺もかかってないから嘘つけばいいんだって。俺らが撮りたかったのはハルッチが演技でバカみたいなやつを撮りたかったんだけど、それがおもろかったんです。それが想像しちゃった。変に信じちゃった、このドッキリを。いや、まあ、俺らがやりすぎた。悪者感がリアルだし、カイちゃんもかかっとるからリアルだったし、やっぱ一応ともドッキリは成功だよ。そう、ドッキリはかける。俺らの演技うまかった。よかった、よかった。ただ、8カ所打撲してる。はい、ということで皆さん、今日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいね、コメント、たくさんお願いします。私のチャンネル、ハルッチ、ショウくんのね、TikTok も、はい、ぜひ、はい、お願いします。はい、お願いします。はい、ここからが重要です。はい、みんなのクリスカードの番号、はい、番号やめろ。青田のおしもりさん、やめろ。送るからプレゼントもいっぱい送ってください。送ってくれ、それで。それじゃあまた、見てくれよな。